皆さんこんにちは。 DLS ポッドキャストへようこそ。佐藤愛です。お元気ですか？ DLS ポッドキャストはプロの現場から健康なダンス生活を応援する情報サイト、ダンサーズライフサポート .com のブログ音声バージョンプラスポッドキャストだけの裏話などを毎週金曜日にお送りしています。一応毎月最後のポッドキャストではリスナーさんからの質問に答えています。最近はポッドキャストリスナーですっていうメールをもういただかないのでちょっと悲しいですが、私個人がポッドキャストを聞いてる時って移動中だったり何かをしながらなので、質問があっても忘れちゃうよなーなんて思っていますが、皆様はいかがでしょうか。2日後の9月27日はオンライン学校の解剖学授業3つのうちの1つでも受講してくれた人をご招待した Q&A セッションがあります。そっちで生リアルタイムで質問したい人は DL ストアから申し込んでくださいね。生の質問のいいところは実際に動きが見えるっていうのもあり、私が勝手に想像しながら答えなくて済むのでより確実なアドバイスになるところ。とはいえ今日の質問はブログ記事に来た中学生の読者さんからの質問を想像を膨らましながら答えていきましょう。まずは質問を読みますね。小学校5年生から中1の夏くらいまであまり本気で練習していませんでした。なので2年近くブランクがあるような感じです。今は本気で頑張っていますが、まず体もすごく硬いし、正直基礎もあまりできていないと思います。先生に言われたこともすぐに直すことができません。私はもっと背筋と背中の柔軟性を高め引き上げができるようになりたいです。何か鍛える方法はありますか？いろいろなエッセンスがギュッと詰まっている質問だったので早速紐解いていきましょうか。まず2年くらいブランクがあるということについて、正直これはブランクではないと私は思います。なぜかというと、小学校4年生前でプロになりたいと思って練習している人たちはほとんどいないから、またそうすべきでないから。 DLS ではサイエンスを使ってバレエを見ていますが、ご存知のように10歳以下はスポーツに特化したトレーニングをしすぎると怪我のリスクが高くなるわけですよね。もちろんここに燃え尽き症候群なども含まれるし、成長期の体に大幅な負担をかけると成長によろしくないとか、成長痛というスポーツ障害になる可能性も大きくなる。またいくら本気で練習していたとしても、小学校4年生5年生では留学もできませんし、プロにもなれません。なのでこの質問を読みながら、この人は習い事としてレッスンをしてきたけれど最近プロを目指して本格的に努力をし始めたという方がブランクっていうより正しいんじゃないかなと思いました。小学生だってすんごく真面目に環境問題や人種差別について考えてくれているというのは世界各国で行われたデモでも見ましたよね。日本ではそんなことはないし、バレエ自体は環境問題には良くなく多くの人種差別が残っているというのはまた別のポッドキャストにもしましょうか。ただ小学生がダンサーを目指してレッスンしていたとしても、そうじゃなくって習い事の一環として楽しくお友達と踊ることにフォーカスしていたとしても、良い先生についていたらレッスン内容は基礎だろうし、ポアントは履かせていないだろうし、発表会やコンクールのスケジュールもしっかりと年々に合わせて計算されているはずです。よって質問をくれた子には全く、もしくはそんなに遅れが生じていないってことなのよ。逆に良い先生にこの年齢でついていなかったとしたら、いくら真面目にレッスンをしていても体を壊す練習をしているだけだから、ある意味真面目にレッスンしてなくてよかったねって感じ体を壊すだけだから。その次にある、体もすごく硬いし正直基礎もあまりできていないと思います、先生に言われたこともすぐ直すことができませんという部分。誰と比べて体が硬いのかというのがちょっとわかりませんよね。それがその人を知らないと答えるのが難しいところ。教師が知っておきたい柔軟性セミナーでもお話ししたけれど、体が硬くなる原因はいろいろある。食生活もストレスも成長期も影響する。なのでこの子が中学生であるという事実を考えて体が硬いと思っているのは、もしかしたら身長が伸びている時期だからかもしれないわけです。コロナで休みもあったわけだし、メールをもらったのが夏休みだったというのも考えて、多分日本の多くの子たちの身長が伸びた時期と重なるはず。とすると体が硬いことに悩む必要は全く今はないのかもしれない。だけど彼女はこの言葉を最初に並べてます。ということは本人にとって柔軟性は大きな壁なんでしょうね。正直基礎もあまりできていないと思いますというのは、さっきの体もすごく硬いしという言い方とは違うよね。体が硬いのは絶対すごくなんだけれど、基礎は完全にできていない、一からやり直さなければいけないとは言ってはいない
でも体の柔らかさよりも彼女曰くブランクがあった後にそんなに簡単に基礎ができるはずがないというのを考えて、基礎が何か、自分がどこまでできているのか、今何が必要なのかがあまり明確でないのかもしれません。だから先生に言われたことも直せない。だって自分が何をやってるのか、何が正しいかが分からなければ修正することもできないからね。そして最後の背骨と背中の柔軟性を高め、引き上げができるようになりたいですという部分。柔軟性を高めても引き上げができるわけではないんだよね。背筋を鍛えても引き上げができるようになるわけでもない。もし彼女が猫背や肩が前に落ちる、日常生活からタックに悩んでいるだったら、確かに背筋を鍛え背中の柔軟性を高めるとより良い立ち方はできると思うんだけども、そういう中学生の女の子って少ないっていうのを考えて、そして柔軟性を最初に口に出したということを考えて、彼女が悩んでるのはアラベスクの高さとかストレッチでエビ反りとかカンブレができないという、そういうことなんじゃないかなと勝手に想像しました。嬉しかったことは、彼女がストレッチの仕方を聞いてきたのではなく、鍛える方法はありますかと質問してくれたところ、鍛えなければいけないということは分かってくれているみたいなので、ブログのコメントでは私の3冊から背中を鍛えるエクササイズと背骨を柔軟にするエクササイズたちの選んでリストを作ってあげました。まあ、ポッドキャストでエクササイズの名前を羅列しても役に立たないと思うので、その部分は今日はカットします。もしこのポッドキャストを聞いてくれている人の中でブランクがあった生徒がレッスンに復帰してきたとか、大人になってバレエ再開しましたとか、プロ目指して最近やる気がアップしている生徒がいるという人がいたら、考えておいてほしいこと、それはブランクというのは悪いことではないってことね。先ほどの例みたいに悪い先生についていたら、体が弱い時期に悪い指導をたくさん受けなくて逆に良かったのかもしれないし、ブランクがあったからといってレッスン内容にあまり変化がない年齢かもしれない。過去を振り返って、ああできなかった、ああ間に合わなかった、周りと比べて遅れてると考えてしまう人がいるのであれば、2年前からやってたからって言ってあなたが思ったように上達しているとは限らないというシンプルで痛い事実を頭に入れておきましょうよ。やる気が出たのが今日だったら、今日から再スタートすればいいんです。確かに日々の積み重ねが大事だけれど、過去に戻る方法は人類はまだ見つけていないので、それを悩む必要はないのです。それよりも、今、これから、この時間をどう使うか、なんじゃないかなと私は思っています。最後に、バレエに遅れというのはないと私は思ってます。プロと仕事をしていても、ここができない、あれができないってまだ悩んでる人がいるように、一生追求するものなんじゃないかな。その追求がなくなったら、多分バレエから離れていくんではないかなと思うと、別に今遅れてると周りの子たちと比べたり、遅れてるんじゃないかと不安に思うことは建設的ではないんじゃないかなと。まあそれは私の勝手な考えなんで、コロナのせいでレッスンに遅れが出てます、発表会に遅れが出てますという人たちがたくさんいるのは知っております。まあそれはまた別のポッドキャストにでもしましょうか。ということで今日のポッドキャストはここまで。来週はついに10月、怒涛の2020年もあと2ヶ月となりました。今、これから、この時間をどう使うか、それを考えながらまた来週のポッドキャストでお会いしましょう。ハッピーランシング、佐藤愛でした。